いつも小林消防設備の動画をご視聴していただきありがとうございます。福岡県豊前市の小林消防設備の小林です。今日は私が施工した自動火災防止設備のシステムに蓄音響装置、ベルを接続してですね、その作動について確認していきます。では施工していきます。ベル回路に関してはですね、一定時間、熱の影響を受けてもですね、その、音響のですね、明動を、妨げられないようにしなければいけないので、HP の耐熱配線を使って施工していきます。接続はですね、耐熱用の C、こちらですね、接続していきます。
、接続が完了しました。そしたらですね、音響の方をですね、明導させていくんですが、通常であればですね、感知器の発砲やですね、こういった発信機を押すことでですね、音響を明導させるんですが、今日はですね、今のところベルしか接続してないんで、こちらの受信機とですね、全館明導ボタン、こちらを押してですね、ベル、音響をですね、明導させていきます。じゃあですね、全館明導ボタンを押していきます。はい、音響明導。はい、停止。